電気代の話、知らないと損してる人マジで多い。電気代は契約見直しで年間3万円節約可能。新電力は東電よりに 5% 安いプランが多い。アンペア契約を40アンペア、30アンペアで月数100円ダウン。夏のエアコンは設定温度1度上げると 10% 節約。ここで多くの人がハマる落とし穴。解約金がある契約は乗り換え時に注意。じゃあどうすればいいか。エネチェンジで自分に合うプランを比較。再エネ賦課金が上昇トレンド。今日やるべきことは一つ。今の契約エースと料金プランを確認。知ってる人と知らない人で生涯1000万円変わる。保存してお金を立て登録しといて。